ルーターはカードを1枚引き1枚捨てるという超動型能力を持つパーマネントの俗称。まあ要するに引いて捨てるとエマージェンシータイフーンとエマージェンシータイフーンレオポルディーネコー。2コストの水の呪文で2枚ドローして1枚捨てるシールドトリガー。レオポルディーネコーの方は一応バニールと呪文を唱えるたびに手札を増やすことができます。こちらツインパクトカードはそれぞれ別のカードとしてデッキに最大8枚採用することができます。墓地対価版フェアリーライフです。まずはこのカードでバルカディアネックスを墓地に叩きつけましょう。普通に手札交換としても優秀です。他のデッキでもよく使われます。そしてサイバーチューンエマージェンシータイフーンの3枚引いて2枚捨てる番です。大きなエマージェンシータイフーンです。 2,3 と動いて手札を整えていきましょう。さてこれらのカードはエナジーライトなどと違って手札の枚数こそ増えないですが減ってもいないと。ということで同じ枚数で手札交換しながら4キル5キルを狙っていくわけなんです。さてそんなこれらのルーターから飛んでくる古き良き大人気忍びがこちら、霧隠れ総統流バイケン。6コストの水でポセイディアドラゴン忍びなパワーが6000ダブルブレイカー。相手ターン中にこのクリーチャーが手札から捨てられるとき墓地に置く代わりに場に出てきます。そうして、クリーチャーを1体、手札に戻すことができます。さらに自分の忍びの忍者ストライク能力を使ったときカード1枚引くことができます。要するにルーター呪文がトリガーすると手札から突然出てきて除去プラスクソデカ殴り返し要因。12枚のルーターが全て狂気の受けに進化します。もちろん忍びデッキに入れても普通に強いのですが最近はやっぱりこの使われ方が主流ですね。ちなみに自身を手札に戻すこともできるので実質手札の減らないドローソースとしても使用することができますし、ハンデスデッキ相手は一生バイケンを抱え続けて相手の手札破壊を嘲笑っていくのがセオリーです。まあ、そんな感じでこの軽量ルーターとバイケン、特にバイケンは人気すぎて再録再録再録、非常にファンが多いカードなんじゃないでしょうか。使うなら初期だけど好きなのはこれだね。まあ、これはもうねやばい、銀枠は最高なんだよね。はい、ということで参考になりましたらぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは。